皆さん、はじめまして、ドリゴンと申します。今日はですね、まあ、全体的に、相場としては強かったんですが、まあ、その中で、高値更新が目指せそうな新バイオとですね、久々に8円で終わったアジア開発を見ていきたいと思います。まずは新バイオなんですが、前回2400円ぐらいですねまで行ったんですが、まだ2000円近くまで落ちて、でそこからですね、今もう2300のところまで来ています。でチャート的にもまだまだ上昇チャートが続いているので、これ近いうちにこう2500が見える感じじゃないかなと。こうやってこう全体的にですね、ここ半年ですね見てももう綺麗に上がり続けて、まあちょっとずつ窓を埋めながらって感じですね。もう平均線の上をずっと推移しながらですね、力強い動きだなという感じです。で次に、アジア開発なんですが、まあ、出来高は300万なんでそんなに多くはないんですが、まあ、一応8円で終わるのが数週間ぶり、1週間以上ぶりですよね、多分2週間ぶりぐらいですかね。買いだとまあ売りも、まあ、そんなに変化はないんですが、まあ、一応終値が高く終わったということで、まあ、期待を込めてってことなんですが、まあ、ちょっと最後に掲示板を見ていきたいと思います。はい、まずはアジア開発の方なんですが、アンセムが、まあ、アミにかかり決算出さずにポエムとかやらかさなかったら今頃3桁もありえた、マジで無能と。まあ、アミヤの悪行とアンセムの精神的な弱さのせい、つまり経営者が無能と。8円で引けた、恐れ入りました、面白い日ですと。8円で引けたボンバー、カレーに蜂をつけましたね、今夜はカレーです。まあ、あのテクニカル的なこととかですね、新しい情報的なものはないんですが、まあ、やっぱり久々に8円で終わったので、まあ、ちょっとですね掲示板自体も、まあ、機嫌がいいというかですね、まあ、ややあの8円で終わってあの期待するような気持ちと、まあ、ちょっと社長のだらしなさというかですね、あの前社長も悪いし、今の社長もちょっとしっかりしないというかですね、まだまだ経営者としてどうなんだっていうところですね。まあ、あとは出来高がまだ少ないのと、結局終値8円なんですけど、8円のこのまだ板をね食べて、次9円の板に行くとまた流れもチャートも変わってくるのかなと思います。最後に新バイオの掲示板を見たいんですが、本当に新バイオは安心して見てられる銘柄になりましたね。1000円台のナイアガラは幾度か経験したんですが、随分勇気づけられました、本当にありがとうございます。これソレイジアも同じかしらとありますけど、これどれのコメントなんですかね。ソレイジアはですね、自分も、結構長い間トレードしていてですね、まあ、今もまだ持ってるんですけど、
ここの値段表が時価総額ですかね、今883億円、まあ、2500円になると960億円と、1万円になれば3800億時価総額ってことですかね。今日は昨日のマイナスを上回ってプラスでした。朝一の下げも跳ね返して強い。解除するまで上げも下げも限定的っぽい。大きく下げで買おうと考えていると置いてかれそうだなと。金曜日上がる、水曜日下がる、これいつまで続くんだろうと。金曜日上がる、水曜日下がるだとですね、明日は下がるに当たりますね。結構新売はですね、今日テクニカルというか情報的なのが多いですね。先ほどの時価総額だったりとか、まあ、この信用比率とかですね、まあ、上がったから感情的なものかなと思ったんですけど、水曜日に下げる傾向があって、金曜日ですかね、上げる傾向が多いとかですね、結構新売の方はなんか冷静に分析できてるんじゃないかなという感じです。まあ一応さっきのね情報だと明日はちょっと下げそうだなっていうのがありましたけど、まあ、チャート自体はまだまだその上昇チャートなのでね、まずは次2500円到達できるかっていうのをちょっと楽しみに、見ていきたいと思います。今回は以上になります。ありがとうございました。